ました。スタートしました。これからが本格スタートのようです。今日は高知市納涼花火大会の模様をお伝えしております。微妙なピントはもう iPhone 任せなので申し訳ございません。四国チャンネルでは縦横配信してますので、チャンネルのページで見やすい方を選んでいただければと思います。
姉妹都市、海外から見てくださってる方がいますね。ありがとうございます。始まりました。スタートしました。
星が輝いているようですね。この辺り少し会場から離れたところでも綺麗に見ることができます。この辺り周り、動けないほどじゃありませんけれども、ちょうどみんなが見られるぐらい、スタートしました。またスタートしました。なんか上がってるようですが、煙が、風がなさすぎて煙が流れない。ちょっと煙の中で光ってるようです。
クライマックス、時間的にクライマックスシリーズが始まったようです。しっかり取りたいと思います。綺麗ですね。お、来ました。